ありがとうございました。発車は17時15分を予定しております。しばらくの電車となりますが、発車までお待ちください。それではただいまより1回ずつ流しますので、どうぞお聞きください。以上で終了いたします。ありがとうございました。柏崎駅は11時2分の発車です。発車まで3分ほどお待ちください。